皆さんこんにちは。夏から4ヶ月で宅建士合格を目指すというタイトルで本日ガイダンスをさせていただきます。担当いたしますのはレックス認定講師水野と申します。どうぞよろしくお願いします。さて、それではですね、これから、夏からですね、宅建試験10月の試験に向けてですね、今年合格する、そのためにはどういうお勉強をすればいいかというですね、講座の説明、お勉強の説明会ですね、それを見ていきたいと思います。ということで、まずはですね、レジュメのご紹介です。こちらですね、夏から4ヶ月で宅建士合格を目指すというね、こちらでこれからお話ししてまいります。で、効率的な学習のためのレック活用塾ってありますが、別にレックとかね、この学校ちょっと問わず関わらず、まずはこの宅建試験に合格するためにどういう姿勢で挑むかというその話です。で、人によって取れる時間とか取れる予算とか、あとはやっぱりその今まで受験というものにね、すごく勉強慣れしてる人と、全然初めてだよと、全然勉強なんてしたことないよっていう人と、やっぱりこう対策はね、人それぞれ違うんですよ。ただ同じというか、もう誰もが意識しなきゃいけない内容というのがあるんですよ。じゃあその内容をまず見てまいります。令和2年、宅建試験です。まずは必ず合格するとここに決めようってありますね。これはもう私が前からの、もう昔からの絶対上等文句なんですが、まずはね、宅建試験を受ける決めた。で、まずね、宅建試験、このガイダンスというのには宅建というのを取るとどういうメリットがあるかっていう、そういうね、こういう説明会もあるんですよ。だけど今回はもう宅建を取らなきゃいけない、取ることにした、受けることにした、じゃあどうするって話からしていきます。じゃあまずは皆さんは受かるために一番最初にすること、どこのテキスト使おうか、どこの学校行こうか、はっきり言いましょう。どうでもいいです。どうでもいいです。そんなもんどうでもいいんです。あれ、レックの宣伝だよな。そう、レックの宣伝なんだけど、これはレックの宣伝やってんだけど、はっきり言いましょう。そんな学校なんでどうでもいいです。どこの講師、どんなもんどうでもいいです。どの本どうでもいいです。みんなそれなりにまともです。この本じゃ絶対受かんねえよ。ねえです、そんなのは。やり方です。で、やる方の中で一番大事なのは、まず受かるって決めることなんですよ。受かりたいなって思ってますよね。そりゃそうですよ。だってこれから勉強して、大切な時間を遊びに費やすんじゃなくて、飲みに行く時間削って勉強するんですよ。受験料7000円なんていう大金払うんですよ。ほら、受かりたいに決まってんじゃないですか。毎年20万人とかね、これね、申し込み者いますが、みんな受かりたいに決まってんですよ。受かりたいなじゃ受かんねんですよ。なぜなら、受かりたいなと思ってると、これね、宅建試験ってね、右肩上がりにね、成績って伸びないんですよ。いくら頑張ってても伸び悩んだりとか、むしろ落ちたりとかするんですよ、実力が。こうなった時ね、折れるんですね、心がね。で、あとね、あの模擬試験っていうのがあるんですけどね、やっぱりね、受けた方がいいですよ。自分がどの位置、立ち位置、どれぐらいの今実力あるのかと測るのに、その模擬試験とかで、例えばですよ、ラスト2週間前の模試で、20点、50点満点でしたっけ、20点、いいか悪いかったら、よかねえっすよね。半分切ってんすからね、よかないですよね。でもよかないんだけど、逆転は可能なんですよ。逆転可能なんですよ。ちなみにね、昨年はね、多分ね、一番最低点がね、21点、2週間前 で合格です。で、ちなみにその前の年は17点で合格です。17点で2週間で合格するんじゃないですか。すげえですよね。その方はね、確かにね、もともとのスペックはある方なんですよ。お勉強というものにね、優秀な方なんでね。それでもやっぱ2週間でバーンすごいですよね。これね、でも毎年のようにね、18点から19点から21点から20点からって、別に逆転可能なんですよ。これね、受かりたいなぐらいの気持ちでいると、ラスト2週間前とかね、そこら辺の模試受けて変な点取ると、心にね、ちょっとね、なんかまずいなこれってなるんですよね。で、今年まずいかも、ダメかもって思うと、人間ダメかもって思うと、大体こうなります。周りの人に宅建受験するって言ってんですよ、周りに吹いてんですよ。そうすると、仕事が忙しくなります。やったら残業するんですよ、暇なくせに。やったら忙しい忙しいってなんです。なんでか分かります？そう、お前試験前忙しかったもんな、だから落ちたんだよな、残念だったなって慰めてほしいんでしょうね。やったら残業しだすんですよ。あとは体調悪くなんですよ。なんか最近頭痛くて、首痛くて、ケツ痛くてってね、もうね、もうなんかやったら痛いとこが出てくるんですよ。なんでですかね。そう、落ちた時の伏線張ってんですよね。お前直前体調悪かったもんな、だから落ちちゃったんだよなって慰めてほしいんですかね。情けない。なんで、もう人間というのは、ね、自分が思った言霊ってのもあってね、もう発した言葉がその通りになっていくんですよ。ダメだ、もう今年ダメだ、もう無理だみたいに言ったら、本当ダメだから、
うん、もうね絶対受かるって決めてください。したら泣き言言わないでしょ。ラスト2週間で20点しか取れなかった、なんとかあと2週間でしなきゃいけないっていう思いになるでしょ。それが合格へつながるんですよ。要は絶対受かると決めとく。皆さんはね、いいですか、万が一令和2年で今年ダメだったとしても、来年も10年後も20年後も50年後も多分宅建試験は残ります。名前変えてでも残ります。だって不動産、衣食住の住という大事な部分を担う資格ですから、なくなることはないんですよ。だけどチャンスは一生に何度も受けるチャンスあるけど、今年合格して決めてください。そうすることがまず一番最初にやるべきことなんです。受かりたいな程度だと、どうしても直前期辛くなったりとか、あと直前期本当に苦しくなるんですよ。いやもうし大丈夫かな俺、受かるかな私、ね、なるんですよ、うん、絶対受かると決めたことによって最後まで走り抜けられますから。だからまずは合格するって決めることです。これやっちゃえばもう半分終わったようなもんです、うん、半分は言い過ぎですけど、うん、半分終わったようなもんです。だから受かるって決めれれば、あとはねどこの学校行くかね、どこのテキストとかね、あんなもん大した影響はねえんですよ。こんなもんは、もうあともう皆さんの心なんですよ。でその心で絶対受かると決めた、うん、でこれ一応あの第3日曜日ってなってますけどね、うん、今ねガイダンスこの撮ってるのがねコロナさんコロナの真っ最中なんですよ。だから国家試験もね延期になったりとかねしてるのもあるから、またちょっとどうなるか、今の今これ撮ってる時点じゃ分かんないですけど、まあ、とりあえず10月の第3日曜日に絶対受かると決めていただいて、データが載ってます。はい、これ何と、まずあの合格者数、あの人数が増えてとかそんなところよりも大事なのはこの合格率見てほしいんですよ。 15% からだいたい 18% まで幅がだいたいあります。そこで合格率をライン切ります。その合格率で切ったラインの点数が合格点になります。要はこの宅建試験は何割取れば合格というのはないです。何点取れば合格というのはないです。要は合格率が 15% ら 18% ぐらいで、ここでいい塩梅のところを切って、そのところで合格点が決まるという。だから難しい問題が出れば合格点は下がります。20点台で合格の年もあります、うん、逆に問題が簡単とはちょっと言えなかったんですけどね、簡単じゃなかったですけど、まあやりやすい問題、過去問と似たような問題がもう多く、やりやすい時は30なんて、これが過去最高です。だから何割取れば合格っていうのはないですが、皆さんは取れる問題を取る、当たり前のこと言ってますから、取れる問題を取る。じゃあ取れる問題って何と、みんなができる問題を取る。これ失点をしない、だからマニアックな知識で点数を伸ばすというよりは、みんなが間違える みんなが間違えない問題をしっかり取るという、そういう意識をねしながらやっていくのが大事なんですよ。でそこで、まあ、このここの文章はね後でね読んでいただきゃいいんで、この合格のための合格戦略という2番、短期合格のための合格学習戦略というのを見ていただいて、鉄則で満点狙わないってあるじゃないですか。これちゃんと意識してください。まずね、いや勉強嫌いだから満点なんて狙うわけねえじゃんっていう方はそれはそれでいいんです、うん、でもちゃんと勉強しないと合格しません。でもちゃんと勉強してる人に限って高得点狙おうとするんですよ。満点狙うみたいなね、うん、満点狙ったるぜっていうね、意気込みは結構です。でも満点狙う勉強をしないでください。まず今ね、夏から4ヶ月で一発合格っていうことですよ。で一発じゃなくても、すでにやっていても4ヶ月で今年合格をするんですよ。その時に満点狙って勉強する、時間足りませんって。であと時間足りないので言うのと、あとね、満点を取る勉強するってこれねよろしくないんですよ。なんでよろしくないかって言ったら、ですか、宅建試験に出るこの試験実施団体がね、大風呂式広げる範囲を10とします。でそうするとだいたいね、合格点プラス 3,4 点はここなんですよ。2から3、ここから出るよって大風呂敷切りながら広げながら、毎年毎年合格点プラスだいたい 3,4 点ぐらいはこの2から3割のところから出てくるんです。手を変え、視点を変え、品を変え、ほう、うん、で50問中この重箱を隅つつくような、普段出ないような、これ10年に1回とか初見の問題初めて出たポイントとか、もう20年に1回とか、そういうマニアックな超難問のポイントがこう出てるんですよ。じゃあいきますよ。
もし満点を狙う勉強をするとなったら、その超難問も含めて全部やんなきゃいけませんよね。10あったら10全部やんなきゃいけませんよね。これやっちゃうと、なんでダメか、短期合格です、短期合格です、短期合格で全部満点狙って勉強すると、この二課さんがぼやけるんですよ。ぼやけるとどうなるか、はい、こういう症状が出ます。全部問題やって全く分かんない問題っていうのはほとんどないんだけど、2つまで絞れるんだけど、いつも最後裏書かれちゃうんだよな的な感じになるんですよ。はっきり言いましょう、裏書かれてんじゃなくて、ここが入ってないんです。この2から3が入ってないんです。ここがぼやけてるんです。結局何が言いたいかって言ったら、皆さんは仕事の合間で勉強とか、家事育児の間で勉強とか、他にもやることがいっぱいある中で宅建試験のお勉強をしている方の方が多いですよね。もしね、皆さんがね、夏からね、もう10月まで全部宅建試験、朝から晩まで24時間ずべて宅建に時間を費やせるって言うんだら、好きにやっちゃってください。もう時間が解決しますから、合格しますから。だけど限られた時間で勉強するのに、こんなね、宅建試験全範囲やれるわけねえんですよ。満点狙っていろんなことやりすぎると、満点に近くで受かるに決まってんじゃんと思うじゃないですか。残念、2つに絞れるけど、どっちかいつも裏書かれちゃう。結果点数伸びずに、はい残念、また来年なんですよ。じゃあどうすりゃいい、いいですか。満点狙わないで、この重箱の隅は捨てて、大事なところ徹底的なんです。そうするとどうなるか、点数伸びるんです。まあ見てください、受験生のデータご覧くださいと。もう読みませんけどね、 50% 以上の問題数っていうのが、まあ見てくださいよ、これ受験者の正答率が 50% 以上のものですよ。30、40、43、44、41、どうです、正答率5割を以上のもの、正答率2人に1人が当たる問題、そんな超マニアックな難問じゃないです。それをちゃんと取っていけば、合格点超えない年って1回もないですよね。ないですよね、ないんですよ。だから 50% 未満のような問題、これ重箱を隅つくような問題を一生懸命勉強する必要がないんですよ。で勉強するとどうなるか、重箱の隅もやるとここがぼやけんです。難しい問題、正答率が悪い問題ほど難しい、覚えるのも大変、イメージも分けづらい、だからやればやるほどここがぼやけんですよ、大事なところが。それで合格を逃しちゃう方の多いこと、多いこと。だからね、私ね、勉強全然してないやつがね、落ちてもね、いやかわいそうじゃないですって。だって努力しないんだから、これ受かんなくて当たり前じゃないですか。だけどちゃんと努力をしてるのに、努力の仕方を間違えて合格しない人は本当にね、なんかね、もったいないなっていうかね、いやかわいそうだな、なんとかしたいなっていうね気持ちになるんですよ。だからね、皆さんね、満点を狙うというのはいいことじゃないんです。満点を狙っちゃダメなんです。だから満点狙って勉強すりゃ、いや8割ぐらいのね合格点数取れて受かるでしょうと、ダメなんですよ。満点狙うと結局全部漠然として、でいろんな、だからね、1万の知識をあやふやにしてても何の武器にもならないんですよ。1万のあやふやな知識より100の確実な知識の方が使えるんです、試験では。だから確実な知識を増やす、その確実な知識はもう毎年毎年変わりません。でね、毎年毎年変わんないから、じゃあ何するかって言ったら過去問なんですよ。過去の問題で過去問やれやれよく言われますよね。その通り、過去問を大事にしてください。ただね、過去問をやって頑張れって言っても、どうしても予想問題とかが好きで走っちゃう人が多いんですよ。この試験はね、私難しいのはね、昔学生の頃ね、小学生の子を教える塾の先生やってたんですよ。で小学4年生とかね、そこら辺だとね、本当に素直なんですよね。もうちゃんとこれやってねっていうとね、ちゃんとやってくれるんですね。もう普通に受かるんですよ。だけど大人っつうのはね、どうもね、自分の個性というか自分の価値観を持っちゃうんですよね。もう過去問やってって言っても、予想問題走るんですよ。予想外れたらできねえじゃないかと。過去問やれなんですよ。じゃあその過去問、なんで過去問大事かったら、過去出てるから。じゃあなんで過去出てるのが大事かったら、この宅地建物取引士の制度趣旨、何のための資格か。で取引士、資格手当もらうための資格じゃないですよ、取引士の資格っていうのは重要事項の説明、その他もろもろ法律的な知識があるかどうかを試す試験だって。重説って法律的な説明なんですよ。それを法律知らない人がやったらマジじゃないですか。
だから重要事項の説明とかができる能力があるかどうかを測ってんです。その知識毎年毎年こっちが大事こっちが大事で飛ぶわけないじゃないですか。大事なのは一定のところなんですよ。そこが同じふうには出ません。車の免許現チャレの免許じゃないから一言一句同じは出ません、ね、だから手を変え視点を変え品を変え出てくるんです。でも過去問というところをベースに勉強することでその二課さんが明確に分かるんです。だから過去問やれなんです、うん、だから過去問やれって言って過去問頑張りましたでも落ちましたっていう方は絶対過去問のやり方が悪いというのは知っておいてください。過去問ただ覚えてるだけ、答えを覚えてるだけ、答え暗記してるだけ、アウチ結構多いですよ。やっぱ合格した人はみんなねアドバイスするんですよ。いや過去問だよ過去問だよ、うん、まともな人です、うん、じゃあ過去問をやる、よしやろう、じゃあ過去問やった、丸、当たった当たった、うん、じゃあ覚えよう。これねそのまま同じでないですよ。過去問をやるというのは過去問の答えを覚えろということじゃないんです。過去問をちゃんと一個一個丁寧に、まずは最低限罰だったらなんで罰かを言えること、うん、常にしなければならない。常にっていうのは言い過ぎじゃない、うん、罰で当たりなんですよ。でも当たりだけど、じゃあ常にだったらどういう時例外なのか、どういう時はしなくていいのか。例外、これとこれがある、よっしゃ、たったこれで初めてできたって言います。結局毎回毎回同じ問題じゃないから過去問通り覚えててもダメなんですよ。過去問を素材に勉強することなんです。過去問を解いて覚えるんじゃなくて過去問を素材にそこを勉強、その周辺を勉強して、そしてどういう風な言い換えが出てもできるようにしとく、これが大事なんです。だから×の足を、丸の足を×にするのは当たり前のことで、例えばね丸の足を正しいその通りで終わるんじゃなくて、このねこの正しい文章をどこを変えたら他のやつが引っかかるかなっていう視点考えてください。他のやつがどう出されたら引っかかるかっていうのは試験実施団体の人たちも試験作る人たちもそう考えながら出してるんですよ。これここで引っかけたら引っかかるんだろうな、ほら見たほら見ろほら見ろみたいに、ね、なるんですよ、うん、試験出す人の側の思考回路になってみてください。自分が試験実施団体試験を作る立場だったらこう引っ掛けるんだ、でここ引っ掛けたら引っ掛かんじゃねえかなんていうのを想定しながら過去問をやるんですよ。実力バキャーンアップです。要はのんべんだらりんとなんとなく過去問をやってる、実力アップなかなかしません、うん、方向性はいいんですよ。過去問をやるっていうここの二課さんが明確に分かるんで、過去問をやることで、でも過去問をただ覚えてるだけだと合格しない。だから満点は狙わない、そう過去問をやる、過去問はこの二課さんダイレクトに出てるとこだから、ただ過去問を覚えてもダメよ、過去問をちゃんと問題、罰の足は何で罰か言う、丸の足もどうやったら罰にすると他の人が引っかかるか考えながらやる、そういう風にやることによって過去問を素材に勉強することによって十分4ヶ月でいきます、レベルアップします。だから目的意識もなくなんとなくねのんべんだらりとやってるのが一番やかないんですね。であとは今年は有利不利ってことで、ちょっとこの記載私は好きじゃないんですけどね、まあとりあえずね最新の情報で勉強しようと、うん、まずこちらの問題ご覧くださいってありますが、皆さん全然勉強してないんだからこの問題丸か×かっていうのをやる必要はないんですが、去年まで丸だけど今年は×になるっていうね、こういうのを改正点というんです。改正点、宅建試験しておいてください。4月1日に施行されている法律で出題される、はい、法律は改正される、今まで正解だったのが、はい、丸が×になったり×が丸になったりしてるというのがあるんですよ。で今年民法改正があるというのは聞いたことある方も多いと思います。すごいんですよやっぱり。で例えば皆さんが昨年とか一昨年とかもうすでに勉強してましたっていうと、民法改正去年覚えたこと、去年あった内容が真逆になってると思うんですよ。いやー大変ですね、うん、でもねよくよく考えるとね、民法改正になってもいやそれは大事なんだけど、例えば民法が去年完璧に入ってましたなんていう方は、いや去年受かってんですよ、言っちゃ悪いですけどね、うん、今年受けてるということは去年落ちてる、うん、だから初めてじゃなければ去年落ちてんじゃないですか、ということは民法全然完璧入ってねえんですよ、うん、したら改正わめくことじゃねえんですよ、うん、じゃあわめくことないから、じゃあ今年ちゃんとやれば受かるんですよ、じゃあ今年ちゃんとやれば受かるんだけど、その時に古いテキスト使ったらどうです、まずいですよね。そう、古いテキスト最新の情報で勉強しよう、これ当たり前です。なぜなら4月1日に改正になるんだから、これ改正が反映された問題集、改正が反映されたテキストでやんなければ、古いテキストでやったらアウトに決まってるんじゃないですか。だから先輩にもらったテキストでやってます、メルカリで一昨年の買いました100円で
え、ブックオフで見つけてみました。5年前の使うなんだもんと。あの合格者のテキストを使うっていうのは合格者がどう勉強してるかっていう参考にもなるから、そういうノートの取り方とかね、そういうその勉強の仕方を学ぶのはいいんですけど、記載は当てにならないんですよ。うん、だから最新のテキストを持ってなきゃダメということで、そうするとね、最近の最新のテキストでやると、あのレクからどこでもタッケン虎の巻は改正点が載ってるから、え、その改正点でやるとなんか有利ですよみたいに言ってるけど、本当なんか書いてて恥ずかしくねえのかと。いや、作った人に申し訳ないからあんまりディスれないですけど、いや、これね、あの最新で情報で勉強するのはもう有利も不利もなくて、もうね、当たり前、当たり前です。じゃあ当たり前なんだけど、じゃあ今年有利不利っていうことでね、ちょっと話させていただくと、書いてない話ですよここにね。今年勉強する時間があるんだったらやっぱり頑張った方がいいです。なぜなら有利です、うん、なぜならね、今現段階です。今5月のちょっと最初なんですけどね、あのとんでもねえ状態です今。もうオーナーもね大変なんですよ。家賃減額とか、もう棚子がねもうばっくれちゃったとかね。で借りてる方もね、いやもう家賃払えないからどうなるとかね、大変なんですよ。で売買なんかも、もう手付けも流す、手付け流して手付け放棄って言うんですけどね、もうキャンセル料払ってても、もう買わないとかね、もう、もうね、今ね、もう未曾有のなんかね、もうすげえ世界なんですよ、今不動産業界って。もうね、パタパタだったりするんですよね。どうです、こういう年ってやっぱり本気でなかなか打ち込める方の方が少なかったりするんですよ。だからこれやろうか、やれる、ね、自分はいけるっていうんであれば、これね、いいと思います。普段より普通の状態じゃないから、え、まあ、どさくさに紛れて合格っても変ですけどね。なんかね、やっぱりこうライバルがなかなか大変な状態なんですよ。だから受験者数が今年どうなるか分かりませんけど、まあ、増えることはないと思うんですよね。まあ、増えたらごめんなさいよ。なんか、いや、コロナで自宅だから勉強できる時間が増えて、なんか受験生が増えましたってね、うわ本当かよみたいなことになるかもしれないけど、やっぱりね、どっちかというと減る可能性の方が高いし、やっぱりなかなか勉強まともにできない方も多いはずなんですよね。少なくともこの業界、不動産業界はもうバッタバタです、うん、それ考えるとやっぱり宅建試験という試験をやるのには、うん、いいか悪いかったら時間があれば、ね、有利ですよね、うん、というところもあると思います。うん、まあ、ただね、あんまりね、そういうので有利になってっていうのはあんまり良くないんですけどね。ただあの逆にまあ時間ができてね、うん、これ働きコロナ のせいでいかなかったんだけど、働き方改革が進んで残業が減りましたみたいなね、そういう風になってなんか勉強をする環境が整う可能性もあるね。まあ、どう転ぶか分かんないけども、ただね、やっぱりまあ普通に考えたら今年はバタバタだからね、まあ、頑張れる人はね、頑張った方が、いや、可能性という受かるのは、うん、チャンスだと思いますよ。で、あとは時間がない人の効果的学習法っていうのがあるんですが、やっぱり満点を狙わない学習をするとなると、どこが大事かっていうのが分析して情報整理しなきゃいけない。で、過去問やりゃ分かるんだけど、その過去問がどこが出てるかっていうのも、例えばテキストを読んで、その読んでそれで過去問をやるっていうよりも、テキストを読みながら、あ、ここは大事ですって言われながらやった方が早いですよね。で、あとはテキスト読んで自分なりの解釈でこの思い違いをしてる人って多いんです、うん、だからこの学校を使う、資格の予備校を使う、ね、これ講義に通うというメリットは勘違いをなくすというのにすごくいいんです。どこが出題されてるのかっていうところですね。で、まあ、ほとんどことが宅建試験だけに時間使えるわけじゃない、効率的学習、ね、そこで、まあ、このお金を使ってでも、お金を払ってでもね、効率的に合格するための講座、それが、まあ、このウルトラ速習35時間完成講座というやつです。で、まあ、それは私の方で収録させていただいてます。あとウルトラ解きまくりっていうね、演習講座ですね。まあ、それ以外にもレックはパックになったりしてね、さまざまなねコースもありますので、うん、そうですね、こういうのを利用してやるのも効率的にはいいかなってところです。ただね、その学校をどこで選ぶとかいうのよりも、もっと大事なことはもう一度言いますが、必ず合格って決めることなんですよ。あの、それは忘れてほしくないですね。あの、やっぱりなんとなく学校行って、ね、なんか、うん、合格した友達がいいって言ってから行って、なんとなく行って、なんとなくやって、なんとなくやってたら、やっぱり受かる試験じゃないんですよ、最近の宅建試験は。まず絶対受かる、うん、じゃあその手助けにどこに行くか、学校、まあ、それをいろいろ検討するのはいいと思いますよ。まあ、大体宅建試験には300時間の学習が必要とされてます。で、300時間やっても合格しない人もいれば、200時間とかで受かる人もいます。もっと短い時間で受かる人もいます、うん、だから人によって全然違うんですけどね。だからこの300時間というのはでもある程度の目安なんですよ。うん、じゃあその300時間も使い方によって、やっぱり単元合格できるかは変わってくるからね、まあ、間違えた勉強はしないようにね、うん、お金で、うん、解決してしまう
という方はね、ちょっと語弊がありますがね、まあ、お金出して情報を買う、知識を買うというね、あの選択肢もあるんじゃないでしょうかということです。で、あとは一刻も早いスタートってありますね。早い方がいいです。やろうとなったら今すぐ始める、当たり前です。で、あの実際今年のね、あの試験の、開始というかね、あの講座の開始って、大体どこの会社、どこの学校も12月ぐらいなんです。早いところだと11月、遅くても1月開校ぐらいです。宅建終わって、合格発表終わってすぐぐらいに始まってるんですよね。これね、やっぱもうすでに始めてる人がいる。でも焦る必要はないんですけど、やっぱり早くやる方がいいです。で、早くやると忘れちゃうっていう変な人がいるんですね。いやいや、忘れて覚えて忘れて覚えて何度も繰り返して反復継続してものになるんです。だからやっぱり早く一刻も早く本気になってやる方が当然有利です。で、早くまあ始めるじゃないですか。で、そうするとね、やっぱりね、こう波があるんですよ。いい時とちょっともうなんかモチベーション上がんないなっていう時が。で、まあ、ただ夏から始めるとね、多分モチベーション最後まで維持できる可能性が高いと思います。だから早い時期からやってると結構中だらみとかがあってね、だから結局なんか、11月とか12月から始めたけどね、まあ2月3月で、全然ちょっとやる気なくなっちゃったとか、ね、あのやっぱり人間ってね、そのずっとモチベーション高くって難しいんですよね。だからそういったところでね、あの、まあ、全然追いつけますから、まあ、それでもやっぱり早くから始めてくださいということです。で、あとね、もう一個言いたいのは、最後に言いたいのは模擬試験の話です。で、もしはさっきも言ったようにやっぱ受けた方がいい。で、まあ、模擬試験ね、ちょっとなかなか行けないよとかね、お金ないよとか言うんであれば、あの例えば50問の問題をね、なんか模試形式の買ってきてね、自分で自己模試みたいにやるのもいいと思います。でもね、その模試を受けた時に受けっぱなしは絶対ダメだし、あと模試は模試です。模試で変な点取って落ち込まないでほしいんですよ。これね、本当に模試とかやるじゃないですか。で、変な点取るともうダメだみたいなんですね。なんだよもうダメポってよみたいなね、もうなんでだよなんですよ。あの模試は今現時点で自分がどれだけできるか、自分の立ち位置、自分の今の位置をね調べる。要は苦手なところ、苦手なポイント、どこができてどこができてないか、でそしてどこをできなきゃいけないのかっていうのを探るための資料なんですよ。変な点取って、ああもうダメだと、いやいやいや、それを修正してやることによって合格するんです。だ、例えばね、まあ、皆さんが模試で25点、まあ、25点っていい点じゃねえですよ。でも悪い点でもないんですよ、半分なんでね。じゃあ25点2週間前取りました、そしたらですよ、あとどこが足んなかったのかっていうところを徹底的に復習して、それをものにしていく。どうですか。そうやっていくうちに、例えばその25点だった模試が最終的に40点になりました、できるようになりました。そしたら試験基準で見たら40点でできたのと同じなんです。言ってることわかります。模試でやった時は25点だったけど、最終的に試験日までに40点できるようにしておけば、試験基準からしたら40点で皆様力は持ってるわけじゃないですか。それを積み重ねてくださいよ。結局ね、模擬試験で変な点取ってもね、しょげちゃう、あもうダメだみたいにね、ほんともったいないんですよ。模試は模試、模試は本番じゃないです。逆に模擬試験でいい点取るかって調子乗んじゃねえよって話です。模試でね、いい点取るとね、だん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 周りからプレッシャーがすごくなってくるんですよ。いやすごいね、なんとか君がもうね、ほんとずっと40点取ってもね、もう絶対合格だよね。それがね、またね、こうプレッシャーなんですよね。で、その模試でね、いい点取ってるメリットは、自分のちゃんと実力が上がってる、勉強間違ってないというね、しかも努力もちゃんとやってるっていう結果が出てるのは素晴らしいことなんです。ただね、模試でいい点取ってデメリットもあるんです。模試でいい点取るイコール正答率 50% 以上の問題ほとんど取ってる。そうすると模試で間違えたところを復習っていうと、マニアックなところばっかりなんですよ。重箱の隅をつつくようなところばっかり間違えてるんですよ。で、欲が出るんですよ、満点近くで受かろうと。そうすると重箱の隅をつつくようなところを勉強直前ラスト1週間2週間しだすと、この二課さんがスパーンと抜けるんですよ。これで毎年足元救われてる人の多いこと多いこと。だから模試で点数いい点取るというのは素晴らしいことです。そりゃそうです。自分の実力をちゃんと上がってくるのを試して、そして努力もしている、素晴らしいことです。だからいい点取る目指すのはいいんです。だけどそれをね、逆にね、この不利になっちゃう可能性もあるんですよね。これね、模試でいい点取ってね、それで落ちるって本当に、ね、一言だじゃないんです私も、一言じゃないです、悔しいんです私も。だから模試でいい点取ったらより引き締めてください。模試は模試だと、模試でいい点取ったら恐れてください。いやー、今回完全にみんなが取れるところ取れちゃったけど、本当に大丈夫かな、勘で当たってねえかな、たまたま当たったところとかないかな、
それぐらいね気をつけてやっていくと合格しますから、ね、という、まあ、勉強ですね。まずは合格するって決めて、それに向けて着実に一歩一歩進んでください。少なくとも満点狙う勉強というのは絶対にしないで、ね、そして心は熱く、ね、でも頭は冷静に合格向かって頑張ってください。まあ、そこでね、レックがね、まあ、皆さんのお手伝いをできれば幸いでございます。以上でございます。はい。それでですね、夏から4ヶ月で宅建士合格を目指すというね、ガイダンスで、これで、終わりでございます。皆さん合格目指して頑張ってください。はい。それでは皆さんお疲れ様でした。